感じなんですけど、ちょっとね、家具を新しくちょこちょこ買っていて、でそのね、組み立てをしてるんですけれども、前回ね、ちょっとの組み立て途中でココちゃんが起きちゃって完成しなかった家具があるので、今日はね、あのココンとね、こう会話しながら、夫婦で雑談しながら、ひたすら家具を作っていくっていう動画を撮っていこうかなと思います。よかったらご覧ください。それではスタート。はい、では途中っていうか、もうほとんど何もできていなかったものですね。これね、これがココちゃんのおもちゃ置き場みたいな感じの家具を作ろうと思っていて、これあのローヤっていうところで購入しました。なんかね、ローヤさんはね、おしゃれな家具がお値打ちに買えるので利用させてもらってるんですけども、そう、これも映ってないかも。これもローヤです。でもちょっとこの置き場所もここで定まってなくて、ちょっとどうなるかわからないんですけど、ちょっと作っていこう。どこまで進んだっけ。あ、キャスターをつける次。あ、そうだそうだ、あの今僕はこれカメラの上に置いちゃってる。それ、あ、ダメだこれ。これのこちら側にキャスターをつけるってあったね、そういえばね。ね、さあ、頑張れー。いやいや、ここでさ、これ結構ね、じゃあ頑張れじゃないの、これ頑張れじゃない、これ結構重いよ、ここの。でもさ、これあれがいるわ。電動でしょ。電動ちゃんがいる。で、どの釘を使うか分かんない。 C ね、C ね。いやー、これはね、なかなか、なんかティッシュが持ってて、ティッシュが入ったものがいい。何それ。わかんない、多分私が鼻水拭いたやつだと思う。いや、汚ねようやくカーテンも来ましてね。カーテン失敗した。カーテンかなり失敗してる私。おーね、失敗しちゃったね。寝室のカーテン1個だけ買ったんだよね、ネットで。そう、ちょっと怖いから、遮光カーテン買ったんだよね。遮光カーテン買ったら、コクンさんの長さ間違えて、そう、ちょっと長くて、長くてね、すごい吸っちゃって、すごい床吸っちゃってて、で、長さを2センチ短くして、で次はこのリビングの買ったんだよね、レースカーテン、うん、外が見えないレースカーテンを買って、外が見えないって書いてあったにもかかわらず、うん、外が丸見えっていうね。そう、お見せできないんですけど。全く間違えちゃった。もう今日は本当にあの皆さん雑談を楽しんでいただけたら嬉しいです。もう、ね、引っ越してどうですか。引っ越して慣れましたか。いや、慣れない。全然慣れない。だってもう一つ開かずの部屋が一個あるし、寝室もぐちゃぐちゃだし。じゃあなんか面白いこと話して。うわ、いやいや、それそっくりさんもう返すよ。みんなもう飽き飽きだから。何も飽き飽きだよ。え、もうこのやり取り、うん、そう、なんかラジオ感覚で聞いてもらえたら嬉しいです。そう、ラジオでもテーマがあるでしょ。あ、じゃあテーマは何か作る、うん、何のテーマにする。今日のお天気。誰の興味ないし、これはいつ放送されるかも分かんないから、いつ公開されるか分かんないのに、今日の天気。ちょっとそういえばベリー塗ってない。ベニー塗ってくる。つないでるからさ。さあ、ほんとに、じゃあ、すごい地味な絵なんだけど、ここ早送りかな。いや、だから面白い話する、大丈夫。面白い話って最初から言っちゃうと、うん、あ、じゃあなんかつまみになる話。アイリーのつまみになる話。アイリーのつまみになる話。これ結構、これだけでだいぶ時間かかるね。キャスターつけるっていうの。今これで10分だから。あー、ほんと。キャスターだけつけて10分で、うん、その間に面白い話が何個できたかっていう話。いや、何もできてない、何個もできてない。しかもこれもう一回やるから。怖いから。え、ここすごい、だいぶできてる。すごいでしょ。私今ちょっとね、あの急ぎでやらなきゃいけない編集の仕事があって、ちょっと今3、40分抜けてたんですけど、その間にもうあのだいぶ完成してる、ね、これあの私いない方がさ早いんじゃないの。進みが黙々とやってるから。すごい、え、もうなみなみできてるじゃん、これほぼここ。すごいでしょ。すごいわ。ちょっと大きかったね、これ。もう一個小さいのでもよかったかもしれない。大きいね。ちょっと大きいの買っちゃった。わーい、もうほぼ完成じゃん、これ完成ですね。すごい。あれ、もう使う気がないぐらいじゃない、これ。あれ、もう完成した、これもしかして。完成しました。すごい、私の今の方が早い。ちょっと私、段ボール片付け役なんだよね、いつも。もうこの、ここの、このこれ、これね、あのね、国分さん、いつもこのままなん。そう、片付けない、これだけは絶対に。そういつもこれ片付けないからね。でも今日ね、頑張って作ってくれたから、私は片付けます。お願いします。はいはい、これで、はい、これで、よし、これ、せーの。あ、ちょっと2本だけで支えるの大変なんで、一回降ります。はい、降ります。あっ、
あげてるの？すごい。あった。これずっと探してた、この、あの、綿棒の蓋がないのがあって、これ綿棒の蓋ないの嫌だな、どうしようかな、綿棒の蓋欲しいなと思ったら綿棒の蓋がここにあった。なんかこの中、懐かしいものがいっぱい出てきた。爪切り、電動爪切り。そう、今もうほぼ使ってない。なんか懐かしいものってね、なかなかね、処分困っちゃう。完成しました。おこんさんが頑張ってくれたおかげで、完成しました。ブーブーコレクションになってるね、そこ。すぐに全部寄せる。今ちょっとね、あの、撮るタイミングが遅くて、撮影できなかったんですけど、最初にね、あの、絵本の方行ったんですよね。わーって言って、で、結局このブーブーゾーンに来ましたね。はい、ブーブー。はい、あの、絵本のね、棚は完成したので、家具がね、あと2つあるんですよ。なので、ちょっと時間が許す限り作っていこうかなと思います。これが、そう、あの、皆さんおなじみ、ブロヤ。見てたらすごくおしゃれそうだったので買ってみました。はい、じゃあ、組み立てていきましょう。じゃあ、拍手じゃないの。手伝ってほしいの、私は。無理だ手伝ってほしいのよ。ねえ、メル。さあ、ダンボールいっぱいあるよ。大丈夫、あの、邪魔してくるから。おしゃれな感じだよ。どうぞ。映ってる？どうぞ、爪研ぎ。これは、フレア・セーヌ。牢屋の私、あの、家具を見るのが好きで、ネットで。で、なんか、これ見てたらちょっとおしゃれそうだなと思って。で、今、大理石柄。大理石柄。大理石柄で。大理石柄で、横はゴールド。あ、そうなの。ちょっとなんか、今度はこの新居には、ゴールドをプラスしていこうかなと思っていて。ええやん。そう、今までのコンセプトはね、お家は、白、グレー、パープルのイメージやってたんですけど、白、グレーはそのままにして、そこにちょっとゴールドとか、ちょっとこうベージュっぽい色を入れられたらいいなと思って、白、グレーは変わらず。ねえねえ、また説明書だけ、うん、ちょっと私手伝ってほしいのよね。でもこれは愛理チャンネルだから。そればっかり。そればっかり。でもここで見ててくれる？骨組み先にやってかなかね。あ、ほんと。あ、じゃあ、骨組みあるよ。あ、素敵。なんかね、ゴールドの感じがすごい素敵。そう、まさしくね、これ、あの、白とグレーとゴールドが合わさった。それね、うん、ハンガーラック。それね、下。一番下。これ一番下。それ2個あると思うから。あ、2個ね。それを2個用意してもらって。はい。うさ、なんだろう、もう、一番いい場所にいる気がする。いいじゃない。はい、お、あ、ここ3本入るのね。いや、いいじゃない。このあえてこの板の上にさ、メロ座ってるよ。ここにもいっぱい座る場所なのに、この板の上なんだよね。これ合ってる？これおかしくない？これ、これ2番2番だもんね。合ってる？これもう画面に私たちが入ってないっていう、ちょっと立て付け問題で。立て付けね。まだ止まってないのに、うん、メール、どうしてこの板の上に乗るんですか。興味津々ながら。そう、なんかメールちゃんも喜んでるようだよ。もうチャットタワーみたいな感じ。あ、それだろ。それで、そうだね、ちょっとものすごくいい。あせーの。あー、重い。メールちゃん重いよ。そうそう、こんな感じで置いて、あ、でも、まあ、ぐらつきはあるよ。あるね。あるね、ぐらつき。まあ、いっか、使ってるし、なんか。多分、重みで。うん、重みで、なんとかなりそうな気がする。あ、ちょっと見えないですね。メルちゃんが、どうも気に入った様子で。メルがなんかすごいおしゃれだね。牢屋さんの完成でーす。ガタつき、ぐらつきはありますが、足で、うん、そうそう、個性ということで。はい、では家具の最後ですね、タンスの源さんで、購入したポポちゃんのデスクセットですかね、を組み立てていきたいと思います。これですね、最後は。すいません、なんかあのちょっと今日声がね、枯れてます。その声枯れ、もうこの組み立てシリーズ最初に撮ってからこれに至るまで1ヶ月ぐらいかかって。そうだ、私の声枯れについては何も言ってくれない。声枯れしてるね。でもこれでもよくなったもんなんです。だいぶ声が出るようになりました。すごく嬉しい。なんかね、私思った、なんか声が出なくなるって本当に本当に久しぶりなんですけど、すっごくストレスね、声が出ないっていうのは。
伝えたいことも伝えられないしね、まあ、声が出ないって言ってるのにめちゃくちゃ話しかけてくるからすごくストレスだった。それが喋りたいやろ。喋りたいの。うん、そうかね。声がれっていうのはないですか。自分で受けてると思ってるの。声がれどんだけんの。パクリやさ。声がれ声がれあすげーちゃんとしてる。してる。うわか、すごいちゃんとしてる。ちゃんとしてる。完成。完成。ちょっと待ってこれ。うわあ。わあ素晴らしい。特になんか楽しい話をしてるわけでもなく。そうそう、素手の話やる。素手の話しか持ってない私。例えば。例えば？私話何にも持ってなかった。素手でも素手らも何も話がなかったっすよ。話がないの。話がないの。そういえば、うん、つまらない人間ですよ私は。マジ？うん。滑る話なんていくらでもできるんじゃないの。いくらでもできるはずなんだけど。じゃあお題出せばいけるんじゃない。あ、お題お願いします。お題は、うん、じゃあ、うんうん、最近やった、うんうん、ゾッとする話。ゾッとする話か。いつのか、誰なのか、なんでなのかがわからない傷を発見するでしょ。家の中でゾッとしない。ゾッとしない。これ引っ越しの時なのか、もともと家入る前からついてたのか、わからない傷をちょいちょい見つけるとゾッとしてる。それはゾッとするわ。あ、すごいゾッとする、うん、はい、そのことができました。かわいい、かわいい、かわいい。はい、こんな感じでほぼちゃんの机と椅子が出来上がりました。すごくこれ簡単でした。組み立てるのかわいい。お絵かきゾーン。うん、お絵かきゾーンね、うん、ちゃんとね、これね、なんかの iPad が、ね、こう入るなんか隙間があったりとか、あとは引き出し、引き出しもあって、なんか仕切りもこれ外せるんですよね。そうなので、長い間使えたらいいなと思います。すごい、もう早速ここ見つけて、はい、ということで、家具を作るとある1日じゃないですね、3日間ぐらいかかりましたね。バラバラですけど、1日1日、はい、家具を作る様子をお届けしました。そう、なんかココンさんとダラダラ喋っているだけなので、ラジオ感覚でね、お楽しみいただけていたら嬉しいです。はい、ということで、すいません、ちょっと声がねカラカラで聞き取りづらいところがあったかと思いますが、すいません。はい、ということで、今日も最後までご覧いただきありがとうございました。それでは次の動画でお会いしましょう。またね。はい、ちょっとね、場所とかもちゃんと決まってないので、ゆっくり考えていきたいなと思います。